こんにちは、こんばんは、ひなたです。はい、どうもこんにちは、こんばんは、あやのです。どうもこんにちは。はい、今日はですね、世のと一緒に動画をね、撮るんですけど、まあね、初めてっていうことで、ちょっとね、動画のあれでね、ちょっと慣れてない感じが。何とぞお手柔らかに。お手柔らかにって思うじゃん。そんなことさせないから。無理。このティッシュありますよね。このティッシュで、小よりで、くしゃみを早く出した方が勝ちというゲームをやりたいと思います。いきなりですよ。そう、距離がやっぱね、縮めていかないとね。そうですね。そうですよね。まあ全然お手が柔らかくない。お手が全然お堅いですね。硬いですよ。はい特に勝ったからイエーイ、負けたからブーとかないんですけども、ただちょっと親睦。そう、親睦会です今日は。親睦会をやりたいと思います。じゃあありがとどういたしまして。う。いろんなものが飛び散っていろんなものがパッってならないように。スプラッシュマウンテンいきます。よーいスタート。めっちゃ鼻出てってすぐ出ると思ってた。出ない。ちょっとなんかいろいろ出てるんだけどね、やめて。やばい。全然出ないんだけど。なんで？ちょっと出すまでやってよ。超鼻の中いて、そんな痛いぐらい突っ込まなきゃ出ないの？そのポイントがあるんだよ。くしゃみポイント？出た。嘘だ、そんな出ない。出ないなんでつば飛んでじゃあイエイが作ってあげるよ。めっちゃとんがってんじゃん。大丈夫。それでいける。両方とも。これだよ、これ。これ鼻の中に入るんだよ。入るよ。くしゃみ聞きたいよね、みんなね。汚い。出るよ。これでくしゃみ出ないの？出るいつも。これでくしゃみってそんなしない。あくび出そう。出ない。どうしてちょ、待って、いろんなもの。はい。このね、くしゃみをすることで親睦が深まるのでね、ぜひやってみてください、みんな。出ないと思います。それじゃあ、バイバイ。バイバーイ。こんな出ないもん。出なかった、全然。めっちゃ鼻ムズムズしてんだけど、今。